サムライ塾のことです。はい、それでは日照簿記2級試験対策講座の通信教育第23回の2本目ですねの撮影の方に行きたいと思います。はい、では行きましょう。いよいよね、最後の論点です。税効果会計ということで、レジュメの54枚目ですね。はい、こちらの説明をしていきたいと思います。はい、じゃあ行きますね。まずね、税国会計はですね、非常に難しいです。内容はね、もともと1級の範囲でしたからね、それがポロッと2級に降りてきたんで、非常に難しいです。はい。で、次ですね。で、難しいんですけど、結論はね、すぐ終わってしまいます。2小2級のね、範囲の、まあ、結論はすぐ終わってしまうんで、この54枚目だけしかないですから、すぐ終わってしまいますんで、まずね、最初に結論をやっちゃいます。これはそんなに時間かからずに終わっちゃいます。ね。そして、なんでそうやるのかなーっていうことはね、順次、丁寧に説明をしてきますから、ね、後でちょっと理由はね、たっぷりと、まあ、本を使って喋るんですけど、僕のね、この本を使って喋るんですけど、ね、それで解説をじっくりとやってきます。はい。で、次ですね。ただね、その理由も、3段階で説明します。3段階ね。うん。理由も結構難しいんですよ。ね、いきなり全部喋っちゃうともう訳分かんなくなっちゃうんでね。だから3段階でね、ちょっと一歩一歩階段を登るように3段階で説明しますからね。まあ、そこら辺のちょっと注意点は後でまた喋りますから。その理由を喋るときにね。またお話をしますけど、ね。ひとまずね、まず結論やっちゃうと。ね、で、次理由を喋るんだけど、理由もね、ちょっと3段階ぐらいに分けてね、理解をしていくということで、税効果勉強していってください。まあ、それが最もね、まあ、早く、最も理解しやすい方法だと僕はね、確信を持ってますから、ね。そんな感じで僕は説明します。はい、では次です。じゃあね、早速結論からやっちゃいましょう。はい、まずこれだけ書いていただきたいんですけど、税効果会計って何ですかっていうと簡単に言います。簡単に言いますと、はい、会計上と税法上の資産負債のズレを調整する手続きのことということでね。まあ、ちょっとこれ人に見立てるとわかりやすいんで、会計という人、税法という人ね。はい、その、まあ、資産と負債がずれると。それを調整するんだよということで、ちょっとまずこれ書いちゃってください。ね。ここにエッセンスがほぼ全部詰まってますから。いいですかね。はい。で、一言だけ言っちゃうとね、会計っていうのはね、要するに、これから株買おうかな、どうかなと思ってる投資家であったり、すでに株買った株主ですね。その人たちを、まあ、保護するんですよ。ね。で、道徳なんです、こっちは。道徳ね。だから、守んなくても捕まりません。道徳だから。それに対して、税法はですね、これ法律なんですよ。法律ね。うん。だから、守んないで捕まっちゃいます。ね。怖いです、この人は。ね。ということで、こっちは、道徳じゃなくて法律なんですよ。こっちは道徳です。ね。だから、まあ、守んなくても捕まらないんです。別に、ね、解決はね。うん。まあ、こういった、ちょっとね、ズレがあるよ、ということなんですよ。ね。だこっちの会計人が、それはしたんだ、これが負債だ、ってね、言うのと、こっちが、いや、これはしたんだ、これは負債だ、っていうのがちょっとズレちゃってるっていうね、そのズレを調整しませんかっていう話なんですね。オッケーですね。これが結論です。じゃあ、それを上でですね、二小簿記二級では、はい、どういったズレが出てくるんですかっていう話なんですけど、三つのズレが出てきます。大きく分けてね、三つです。はい。貸し借り借金の送り入れ、限度超過額っていうズレと、あと、減価償却ですね。の償却限度額っていうズレと、あとは、時価評価による、その他有価証券の評価差額っていうズレが、三つ出てきます。この三つのズレが二小簿記二級。では、出題されます。OK ですかね。はい。逆に言うと、この3つしかないんです。ね。はい。で、次です。じゃあ、1個ずつ見ていきましょうか。まずはね。結論から重視ですよ。丸1。平成バツ1年。どのお決算において、売掛金に対して、貸し借り借金を、はい、20万円計上したんだけども、はい、このうち6万円が、は、税法上損金に参入することが認められなかった。これ、損金不参入って言うんですけどね。後で、理由バージョンで喋ります。で、なお、法人税等の実効税率は 40% としますよって言ってるんですけど、はい。じゃあこれね、どういうふうにやるのかっていうと、まず数字計算します。いわゆる損金不参入っていう数字ですね。計算するんですけど、はい、これ2万4000ですね。6万 ×40% で2万4000ということで、計算します。損金不参入っていう金額に税率かけるんですよ。で、その2万4000出ますからね。で、この2万4000っていう数字出しましたらね、はい。借り買った繰り止め税金資産2万4000ってやってください。これは資産の総価です。2万4000、これもありますよ。はい。で、貸し方法人税と調整額2万4000ってやります。はい。これは法人税と思ってください。ね、法人税ね。費用だと思うと分かりやすいです。法人税と調整額っていうのはね。うん。費用のマイナスです、これはね。
うん、でこれは資産ですね。国の税金資産というのは資産の総価です。はい、という仕分けをするんですよね。これがズレが生じた、つまり損金不算入っていうズレが生じた場合のね、差異が発生した時の仕分けになります。いいですかね。で次です。丸2に行きましょう。はい、前期に損金に算入することが認められなかった、あ、つまり今の6万ですね、認められなかった貸し借り契約金繰り入れ6万について該当する売掛金が貸し倒れちゃって、実際貸し倒れちゃってね、で登記中に適切な処理をして、その登記にの損金に算入することが認められたね、その後で、税項会計を行いますということなんですけど、結論からいくとね、これは債の解消時っていうとね、実際貸し借られちゃった時は債の解消時って言って、この債の解消時はこれ逆仕分けします。逆仕分けね、債振替と似てます。したがって借り方法人税と調整額24,000円、貸し方国の税金資産24,000円ってやってください。これが債の解消時の仕分けです。はい、 OK ですかね。これ結論ですよ。理由は取りますからね、理由は取りますね。まだ理由はちょっとちんぷんかんぷんだと思いますけど、全然構いませんからね。まず結論です。はい、で次です。今度はね、減価償却の話いきます。はい、決算にあたり、登記主に取得した備品、取得原価42万円、残存額0、耐用年数が3年について、定額購入よりまず減価償却やりましたよと。いいですよね。あとで計算しますけど、42万割る3年でね、計算できます。なお、税法で認められている耐用年数は6年。長いですね。倍です。であるために、税法で認められている消却額を超過した部分については、損金に算入することが認められない。これも損金不算入って言います。ね。よって、減価償却に関する仕分け、これが1個目ですよ。減価償却に関する仕分けと、税効果に関する仕分け、これが2つ目です。を示しなさい。なお、法人税等の実効税率は 40% ですよ、って言ってます。はい。じゃあまずですね、1本目の仕分けいきましょうか。ね。これ1本目は普通の会計上の仕分けやるだけですからね。したがって会計上で、はい、取得原価42万ですから、42万ね。で、まあ、もう今回残存額ないんで、そのまま割る3年でやっちゃいましょう。はい、したがって42万割ることのですね、3年で14万ですね。はい、会計上の減価償却費が14万です。したがって借り方減価償却費14万円、ね、貸し方備品減価償却累却14万円ということです。いいですかね。まずこんな感じで仕分けをしました。いいですよね。ところがですね、税法上は、ね、税法上はちょっと待ってとね、税法上はですね、まあ、42万の取得限界一緒なんですけど、耐用年数は6年やと言ってます。6年ね、税法上はね、6年ですと。したがって、はい、42万割ることのですね、6年でやってみると7万なんですよ。そうですね、税法上では減価償却費は7万までだよって言ってるんですよ、要はね。いいですね。そうすると、14万までね、これ計上しちゃってますから、14万計上しちゃってるんで、7万出っ張ってるじゃないですか。ね。この差額がですね、この差が、まあ、ズレですよね。差異が7万あるんですよ。ね、会計上と税法上のズレですね。差異ですね。7万あります。したがって、この7万にですね、税率の 40% かけまして、ね、出てきた数字が2万8000になるんですけど、まあ一応計算しましょうか。7万かける40万ね。2万8000ですね。はい。で、この2万8000が、はい、借り方、国の税金資産2万8000。で、貸し方法人税と調整額2万8000ってやるわけですよ。いいですかね。こうなりますよ。2万8000が、はい、借り方、国の税金資産です。貸し方法人税と調整額ね。はい。いいですかね。仕分けの形は上と一緒ですからね。ね、差異が発生したよって言った時の仕分けと何も変わりません。いいですかね。はい。これが、ね、減価償却費の場合の、ね、償却限度超過額というバージョンです。ね。これが二つ目でした。はい。では次ですね。もう一個やって終わりにしましょう。はい。今度は、ね、時価評価によるってやつですね。はい。じゃあ次の取引について、丸1。時価、75万の場合、丸2。時価90万の場合、それぞれの仕分けをまずしなさいと。これ普通の会計上の仕分けですよ。で、決算にあたり、その他有価証券にで処理している A 社株式、取得原価80万でした。を評価買いしましたと。ただし、税法ではそのね、他有価証券の評価、差額の計上は認められないので、税効果会計を適用しますと。なお、ね、実効税率は 40% ですよ、って言ってます。はい。じゃあ、まずね、
1本目の仕分けは普通の会計の仕分けなんで、ね、時価が下がったケースと上がったケースをね、ちょっとやってみましょうか。そうしますとね、まず80万で買ってきて、75万に下がっちゃったんで、はい、貸し方、その他有価証券5万ですね。で、借り方、その他有価証券、評価差額金やってみましたね。5万ね。これが下がっちゃったケースですよ。いいですよね。で、これが純資産の減少でしたね。純資産の減少ね。その他有価証券、長いやつでしたね。その他有価証券、評価差額金です。まあ、こっちは資産の減少ね。いいですよね。じゃあ、時間上がりましたよって言った場合ですね。はい、80万で買ってきたものが90万に上がりましたが、10万増えてますね。借り方、その他有価証券が10万円。で、貸し方はその他有価証券、評価差額金10万円です。ね。これは普通に上がったケースですよ。いいですよね。資産の増加と、純資産の増加です、こっちは。いいですよね。はい。で、これが普通の会計の仕分けでした。じゃあ問題は次です。はい。じゃあ税効果を適用します。税効果を適用します。ね。で、税効果適用しますけど、これはこんな感じでイメージしてください。はい。まずですね、時価が、じゃ あ、下がったケースからいきますけど、その他有価証券が今5万なんですよ。資産ね。そして、その相手ですね。まあ、たすきの法則でイメージがいいんですけど、40パーかけますから。ね。したがって、その他有価証券が貸し方に5万ありましたから、40パーかけると2万じゃないですか。ね、だから借り方、繰り延べ税金、資産2万円になります。ね。ここまではさっきと一緒です。繰り延べ税金、資産2万です。問題は貸し方なんですよ。まあ、数字は2万でいいんですけど、はい、いきますよ。さっき法人税と調整額ってやってきましたけど、違います。その他有価証券についてはこうやってください。その他有価証券、評価差額金ってあるんですよ。つまり、この相対有価証券、評価差額金を減らすんです。理由は後で言います。はい、従って、貸し方、その他有価証券、評価差額金2万円ってやってください。いいですかね。はい、これがまず結論です。これが結論です。よろしいですかね。では次です。今度はね、時価が上がりましたよっていうケースも同じように考えましょう。はい、従ってですね、まずね、その他有価証券の、はい、借り方にありますから、その逆でね。たすきの法則で。で、これ 40% かけますから、10万の 40% ですから4万ですか。はい。従って、4万と。まあ、借り方も4万なんで、まず4万4万書いちゃいますね。そして、次です。貸し方なんですけど、はい、これは繰延税金負債にします。資産じゃないんですよ。負債です。貸し方にできたんで、負債にします。で、4万です。で、借り方なんですけど、はい、これも法人税と調整額じゃなくて、はい、その他有価証券、評価差額金をそのまま減らします。はい。理由は後で言います。これがその他有価証券の自我評価の場合なんですよ。OK ですかね。はい。で、結論はこれで終わっちゃいました、実は。ね。結論はこれで終わりです。日商簿記2級のね、税効果の範囲は、まあ、このレジュメができれば十分合格点は取れます。ね。だからぶっちゃけたらし、これをね、覚えちゃうだけでも十分ね、合格点はいけるはずです。ね。いいですかね。ただね、理屈はね、ちょっと難しいんで、これからしゃ3段階で分けて喋っていきますけどね、まずその行く前に、ちょっと一番右下だけ、ちょっと確認して、理由に説明、進みましょう。まずね、ちょっと赤で丸で囲ってやすと、黄色のところあるんですけど、ね、黄色のところは1個だけです。これ、その他、じゃね、繰延税金負債ね、これです。これ、固定負債にしてください。これ、具体例書いてみました。今回、評価益の件ですね。で、繰延税金資産の場合は3つでしたね。はい。これ、貸し借り契約金の場合と、繰り入れの場合とね。こっちが、減価償却の場合と、ね。で、時価が下がっちゃったよってケースです、これ。ね。減価より時価の方が下がっちゃったよってケースです。はい。これが、ね。繰り止め税金資産になります。で、これ、投資その他の資産に持ってください。貸借対照表ね。で、3つのね、今の3つのパターンをちょっと項目として書いてきました。OK ですかね。はい。で、これ改正した点なんですけどね。これ、実は改正点なんですけど、ね。こちらが、繰り止め税金資産の場合。こちらが繰延税金負債の場合ということです。で、ただしはちょっと無視して結構なんですけど、ね、なおかけは見てください。なお、貸借対照表に表示される繰延税金負債、資産と負債は相殺して順分けで表示するってありますね。したがって、繰延税金資産と繰延税金負債が両方ある場合は相殺するんですよ。ね。例えばどういうことかというと、例えばですよ、こうしましょうか。減価償却があったと。ね、繰延税金資産が例えば2万8000円あったと。で、もう一つ、はい。その他有価証券のね、時価が、上がったケースがあったと。つまり、繰延税金負債のね、4万円があったと。この二つがあったとしましょう。この二つがね。そうすると、どうでしょうか。はい。繰延税金資産が2万8000円で、繰延税金負債が4万円ですから、相殺しますね。4万円と2万8000円相殺します。そうしますと、一応計算しますと、4万と2万8000円ですから、差額1万2000円です。ね。したがって、貸し方の方がでかいですよね。つまり、繰延税金負債の方がでかいんですよ。
ね、だから貸借対照表載せるときにはこことここを相殺してね、資産と負債相殺して1万2000の国の税金負債だけ載せると、国の税金負債は載せないと、こういうことが言いたいわけです。なおがけはね、いいですね。まあ、あのさっきも言ったけど、ただしは無視していいですからね、まあ、消し合ってもいいぐらいですけど、ちょっとこれ連結の場合なんでね、これ一級の方になっちゃいますからね。はい、ということでね、結論がこれで終わりました。はい、今ちょっと15分ぐらいお話をしたんですけどね、これで結論は終わりですね。したがってね、まあこの結論だけでもね、あのさっき言ったように十分に合格レベルはいってしまうんですけどね、ただ点数的にはいってしまうんですけどね、ただね、なんでじゃあこんな風にやんのっていうのはね、まだちんぷんかんぷんだと思いますね。したがって次の動画からはですね、ちゃんとしたなぜならばっていうね説明をしていきますから、たっぷりね残り時間使って、そうですね、1時間ぐらいお話すると思いますね。理由ね、これの理由です。1時間ぐらい、お話をすると思うんですけども、それをねじっくりと聞いていただいてですね、なぜならばっていうねことを、まあ、あの理解するようにしていってください。はい、じゃあね、まず第一段階の理由のね話をしていきますよ。はい、じゃあここからはねテキストの方行きます。僕の方もねで説明しますから。はい、じゃあいきますね。まずね、こちらから説明しますよ。187ページを開けていただいて、はい、4番、はい、課税取得の計算という話からしていきたいと思います。はい、じゃあちょっと拡大します。はい、じゃあいきますね。いろいろちょっと文章書いてますけど、僕はね、動画で説明しますからポイントポイント喋っていきます。はい、じゃあいきますね。まずです、会